この飼い主に甘えている子犬は実はチャウチャウだ。見た目は素朴でおとなしそうだが賢くなさそうに見える。実際その知能は確かにあまり高くない。正真正銘のバカ犬だ。チャウチャウは幼い頃はとても可愛く大きなぬいぐるみのようで性格も人懐っこい。しかし大人になると非常にクールになる。普段は静かに隅で過ごすのが好きであまり吠えず家を壊すこともほとんどない。まるで小さな豚のように食べては寝ていくら呼んでも起きない。他の犬のようにまとわりつくこともなく遊びに連れて行ってとせがむこともない。しかし外に連れ出すときは注意が必要だ。道に迷いやすく自分で帰れなくなるからだ。そして体力も非常に弱く数歩歩くとバッテリー切れになり最後は抱っこして帰らなければならないこともある。マスティフの血統を持ち生涯に一人の主人だけを認める。護衛犬としても使え攻撃性も持っている。体は非常に強く頭も大きい。安心感がある。あまり知られていないがチャウチャウは海外で非常に人気があり白黒のパンダに模様替えされることもある。しかしチャウチャウの青い舌は非常に独特でブルーベリーを食べ過ぎたようにとても目立つ。